こんにちは。今回はハート模様を三角の中に編み込んでこういうガーランドを作ってみました。こちらね、バレンタインデーに向けてハート模様を、リフ編みの三角の中に作りました。はい、こちらの編み方を紹介していきます。はい、材料です。今回はこちら、セリアさんで購入しましたニューベビーちゃんのカラーナンバー4番の水色ですね。はい、こちらの方と手芸屋さんで買った、ミルキーベビーっていう糸なんですけれど、こちらを使おうと思います。ちょっとこれとこれが合うかどうか分かんないんですけれど、はい、色が分かりやすいかなと思ってこちらの2色で編んでいきたいと思います。お好みの糸で編んでください。使用かぎ針の方が4号から5号という風にどちらもなっていますので、今回は5号を使って編んでいきます。マーカーを1つ用意してください。はい、そしたら編み図で説明していきます。本とかに書かれている記号が、リフ編み位置はこのようになっていますね。引き上げる回数が3回なので、玉編みの、3目一度のこの書き方になりますね。はい、リフ編み2目一度は本などではこのように、このように書かれています。3目一度はこのように書かれています。引き上げる回数が3回なので真ん中にこれ1本ね線が入っています。はい、こちらの編み図の方は省略記号になっていますので、はい、リフ編み1がこれで、2目一度がこれ、3目一度がこのように書いています。三角に編んでいきますね。ここから編み始めてこう往復編みで編んでいきます。最初は鎖編みを1目編んで、リフ編み1で立ち上がりを入れます。はい、2目一度を編んでおしまいになります。はい、2段目は、リフ編み1で立ち上がりを入れたら3目一度を1回、2目一度を1回編んでおしまいになります。はい、3段目から色替えが出てきます。はい、リフ編み1で立ち上がったらまず土台の色、今回はブルーですけれど、それで、3目一度を編みます。はい、次の3目一度はこのハートの色に変えます。はい、今回の色はピンクというふうに呼びます。ピンク、ブルー、ブルーと、はい、3目一度を編みます。最後は2目一度でおしまいになります。はい、4段目はこちらからになります。はい、リフ編み1で立ち上がりを入れたら3目一度を編むんですけれど、ブルー、ブルー、ピンクの3目一度を編みます。次の3目一度はピンクばかりで編みます。はい、次の3目一度はピンク、ピンク、ブルーで編みます。最後はブルーで2目一度をしておしまいになります。はい、5段目に行きます。リフ編み1で立ち上がりを入れたら、はい、3目一度を編んでいきます。はい、ブルー、ブルー、ピンク、ピンクで3目一度を2回、そしてピンク、ピンク、ピンク、ブルーの3目一度を1回編んだら、最後は2目一度でおしまいになります。6段目はこちらからになります。リフ編み1で立ち上がりを入れたらブルー、ブルー、ピンクの3目一度、はい、次の、3つはピンクの3目一度を編みます。はい、そしてこちら側はピンク、ピンク、ブルーの3目一度を1回編んだら、最後はブルーで2目一度でおしまいになります。はい、7段目に行きます。リフ編み1で立ち上がりを入れたらまずブルーで3目一度を編みます。はい、次は、ブルー、ピンク、ピンクの3目一度、ピンク、ピンク、ピンクで3目一度、はい、ブルー、ピンク、ピンクで3目一度、はい、ピンクで3目一度を編みます。はい、最後は、ブルーで、3目一度を編んだら、最後は2目一度でおしまいになります。ここまでで色替えはおしまいになります。はい、これでハートのね、模様が浮かび上がってきます。最後はこことこことを抜かして全部3目一度編むんですけれど、この部分が全部3回引き上げた分にするとちょっと飛び出すような形になります。というのはこの横部分ですね。はい、これはこうぐっと持ち上げる目がここに入ってますね。で、こちらの方は最後こう2目一度をしているので普通に3回引き上げているだけになります。はい、そのようにこう1目おきにこう違ってるんですね、こちら側も。はい、なのでここの最後の仕上げの時も、はい、引き上げる回数を2回にする、3回にする、2回3回、2回3回というふうに交互にしてちょっとバランスを取りたいと思います。はい、最初は鎖編みを編みます。糸の後ろから針を当ててぐるっと1回転させて結び目を作ります。はい、鎖編みを1目編みます。ぐっと持ち上げて、はい、この鎖編みの中に、はい、針を入れて糸を引き出してきます。3回引き上げますね。1回、
2回、はい、3回引き上げたらここを押さえて、はい、糸をかけて全部抜きます、はい、押さえていたところに針を入れて糸を引き出してきて、はい、細編み鎖と編みます、はい、目を締めておきます、はい、これがリフ編み1になります、はい、次は2目一度を編みます。グッと持ち上げて糸をかけてこことこの編み始めのところで2目一度をします、はい、この隙間ですね、細編みを編んだ、はい、隙間がありますのでここに針を入れて引き出していきます。1回、2回、はい、3回引き出します、はい、針に糸がかかったままで糸をかけてこの最初の鎖の目ですね、ここへ針を入れて3回引き出します。1回、2回、3回引き出します、はい、ここを押さえて糸をかけてこれを全部抜きます、はい、押さえていたところに戻して糸を取ってきて細編みを編みます。そして鎖を1回編んで目を締めておきます、はい、これで1段目が編めました。次2段目に行きます。編み地を返します。グッと持ち上げて糸をかけて立ち上がりはリフ編み1でします。1回、2回、3回引き出したらこう押さえて糸をかけて全部抜きます。押さえていたところに戻して引き出してきて細編み鎖と編みます。はい、これが立ち上がりになります。はい、次は3目一度を編みます。グッと持ち上げてこことこことここの3目一度を編みます。1回、2回、3回、はい、糸をかけてここですね、1回、2回、3回、糸をかけて、はい、ここね、立ち上がりの目になりますね、ここに針を入れて糸をかけて1回、2回、3回引き上げます。こう押さえて糸をかけて、はい、全部抜きます。押さえていたところへ戻して糸をかけて取ってきたら細編み鎖と編みます。はい、これで3目一度編みました。次は2目一度編みます。はい、持ち上げて糸をかけてこことここの2目一度をします。1回、2回、3回、はい、ここですね、1回、2回、3回持ち出したらここを押さえて糸をかけてこの2目を全部抜きますね、はい、ここへ戻して糸を取ってきて細編み、そして鎖を編んで目を締めておきます、はい、これで2段編めました。ちっちゃい三角ができています。編み地を返して3段目を編みます。でこちら側が表なので表の印をつけておきます。これが表ですよっていう印をつけておきます、はい、3段目に行きます。グッと持ち上げて、リフ編み1で立ち上がりを入れます。1、2、3回引き出したら押さえて全部抜いて戻して細編み鎖、はい、これが立ち上がりになります。次は3目一度を編みます、はい、持ち上げてここ1、2、3、糸をかけて次はここです。1、2、3、はい、次はここ真ん中ね、ここに入れます。1、2、3、はい、押さえて糸をかけて全部抜いてここへ戻して糸を取ってきて細編み、次鎖を編むんですけれどここで糸を変えます。次の糸を
鎖を編む時に変えます。糸端を裏側ね、これが表でしたね、裏側にやって、そして鎖を編みます。はい、そしてこの今まで編んでた糸をぐっと締めて穴を、はい、と小さくします。はい、今からこれを編みくるんでいきますので、このようにして裏側に当てておきます。はい、この糸で3目一度編むんですけれど、ピンク、ブルー、ブルーで編んでいきます。はい、ここへ入れて3目一度編みます。1、2、3と糸を引き出したら、ブルーを2回入れるんですけれど、この糸はずっと上の方へ連れていきますので、はい、手前から向こう側へかけ引っ掛けておきます。向こうというのは後ろ、裏になりますね。はい、表側が綺麗になるように編みたいと思いますので、裏の方へこう糸をやっておきます。こういうふうに、はい、次はこの、はい、ブルーで編みます。この糸端の方は編みくるみます。はい、糸をかけてここへ入れます。はい、1、2、はい、3回引き出します。はい、3目一度なので同じ色で次のところへ行きます。ここへ入れて1、2、3、はい、はい、3回引き上げますね。ここを押さえて糸をかけて、これを全部抜きます。そして押さえていたところへ戻して糸を取ってきて、細編み鎖と編みます。はい、まあ、こんな感じになってます。裏はこういう風になってます。ここのところから、はい、糸が出ているようになりますね。これは糸、編みくるんだ糸端ですね。はい、このようになります。はい、次は最後になりますので2目一度編みます。1、2、3、はい、かけて入れる目はここになります。1、2、3、はい、押さえて全部抜いて戻して細編み鎖と編みます。はい、こんな感じで真ん中にピンクが一目できている状態です。4段目になりますね。編み地を返します。で、糸はここからね出ています。はい、ぐっと持ち上げて立ち上がりはリフ編み1で入れます。はい、持ち上げる回数は3回です。2、3、はい、押さえて全部抜いて戻して細編み鎖と編みます。はい、1でこれが立ち上がりになります。次は3目一度編むんですけれど、ブルー、ブルー、ピンクで編みます。はい、持ち上げて1、2、3かけて、はい、ここはブルーですね。1、2、3、次でピンクに変えます。この、ブルーの糸端は編みくるみますので、このまま置いておきます。そしてこの糸に変えます。このように持ったら糸をかけます。はい、入れるのはここです。ここへ入れます。1、2、3、はい、これで針にブルー、ブルー、ピンクと3目かかりました。このままピンクで引き抜きます。押さえて糸をかけて全部抜きます。はい、ここへ戻して取ってきて細編み鎖とピンクで編みます。はい、次は3目一度編むんですけれど、ピンクばかりで編みます。はい、持ち上げて糸をかけて、こことこことここになります。はい、1、2、3、糸をかけて次はここに入れます。はい、ここへ入れた時にこの糸端 を編みくるむようにしますので、針の上に乗せるようにします。はい、1回、2回、はい、3回引き出しますね。次もこのピンクで編みます。はい、こちらの糸を連れていきますので、このように沿わせて、はい、ここへ入れます。1、
回、2回、はい、3回引き上げたら針に3目かかっていますので、これを全部抜きます。糸をかけて全部抜いて、はい、押さえていたところへ戻して細編み鎖と編みます。はい、こんな感じ、ピンクピンクブルーの3目一度編みます。はい、持ち上げてここからですね、1、2、3かけて、ここ、はい、糸端がちゃんと編みくるめているかを確認します。はい、1、2、3。はい、次はブルーに変えます。その時このピンクを、こっち裏側ですね、こちら印がついているので、はい、裏側にこう糸をこちら側にやっておきます。はい、そしてブルーでここへ行きます。1回2回3回引き上げたら、こう糸がこのようになった状態で、はい、糸を全部抜いて、はい、ここへ戻して細編み鎖と編みます。はい、この穴からね出ている状態になります。はい、次は2目一度はこのブルーで編みます。1、2、3かけてここですね、1、2、3押さえて全部抜いて戻して細編み鎖と編みます。はい、こんな感じになってます。これ裏ですね。はい、今はここを見たら何段目を編んでいるか分かります。 1,2,3 4段目まで編んでいきました。玉編みの数はここ 4個、ここも4つ、ここも4つになっています。はい、次5段目に行きます。編み地を返して、はい、ぐっと持ち上げて、立ち上がりは1ですね。1,2,3回引き出したら押さえて抜いて戻して細編み鎖と編みます。はい、立ち上がりを1で編みました。次は、ブルーブルーピンクの3目一度編みます。はい、グッと持ち上げてこことこことここへ行きます。1,2,3かけてここですね、1,2,3。はい、ピンクはここにありますので、はい、これが使えるようになっていますね。でこちらの糸は、はい、編みくるみますので、この玉編みにこう沿わせるようにしてこちらの糸を出してきます。はい、そして糸をかけてここへ入れます。1,2,3回引き上げたら3目一度このピンクで引き抜いて作ります。はい、全部抜いて戻して細編み鎖と編みます。はい、ブルーブルーピンクで3目一度編みました。ピンクばかりで3目一度編みます。ぐっと持ち上げて1,2,3かけてここね、その時にこちらの糸を編みくるむようにします。このようにしますね。1,2,3かけてここへ行きます。その時もこの糸を連れていきます。ここへ入れます。1,2,3。はい、3目一度編みます。はい、糸をかけて全部抜いてここへ戻して細編み鎖と編みます。次もピンクで3目一度編みます。持ち上げてこことこことここへ行きます。1,2,3かけてここへ入れますね。その時にこの糸端を編みくるみます。1 2
3、はい、糸をかけてここへ行きます。その時もこの糸端を編みくるみます。1、2、3、押さえて全部抜いて戻して細編み鎖、はい、3目一度ピンクで1回2回編みました。次は、ピンクピンクブルーの3目一度をします。はい、このままこことこことここへ行きますね。はい、1、2、3回引き出します。はい、糸をかけて、はい、次もピンクなのでここへ入れます。その時この、はい、ブルーの糸を編みくるむようにします。1、2、3、次は、ブルーに変えます。その時これ今こちらが表なのでこの糸を裏にやりたいので前から後ろに引っ掛けます。はい、そしてこちらの糸に変えます。かけて1、2、3回引き出したらここを押さえて糸をかけて、はい、全部抜いてここへ戻して細編み鎖、はい、今の糸がこのように穴から出ているようになっています。はい、はい、最後はブルーで、2目一度押します。持ち上げて1、2、3かけてここですね。1、2、3押さえて抜いて戻して細編み鎖と編みます。はい、今こんな感じになっています。はい、これが 1、2、3、4、5 ですね。はい、5段目まで編んできました。はい、6段目に行きます。編み地を返します。はい、持ち上げて立ち上がりは1です。1、2、3押さえて戻して細編み鎖と編みます。立ち上がりですね。はい、次は、ブルーブルーピンクで、3目一度編みます。はい、持ち上げてこことこことここへ行きます。1、2、3かけてここね。1、2、3、はい、次ピンクに変えます。その時この糸は次またこちらで使いますので編みくるんでいきます。はい、この糸を使います。はい、ピンクの糸をかけてここへ入れます。はい、1、2、3、はい、この、ここ押さえてかけて全部抜いて戻して、はい、細編み鎖、はい、これでブルーブルーピンクで3目一度編みました。はい、次はピンクばかりで編んでいきます。はい、この糸端は編みくるんでいきます。ぐいっと持ち上げてここからですね、1、2、3回引き上げます。次はここですね、1、2、3回引き上げます。はい、次もここですね。はい、その時糸端の方は編みくるみます。1、2、3、はい、押さえて全部抜いて戻して細編み鎖、はい、ピンクばかりで3目一度編みました。次もピンクで3目一度編みます。1、2、3かけてここ、1、2、3、はい、糸端を編みくるみながらこのようにしていきます。こう沿わせるようにしてここへ行きます。はい、1、2、3押さえて全部抜いて戻して細編み鎖
鎖、はい、こちらの糸端を少し締めておきます。はい、持ち上げて次も、ピンクばかりで3目一度編みます。1、2、3かけて1、2、3、この糸をね編みくるむのを忘れないようにします。はい、次ここまでいきます。ここへ入れた時もね編みくるんでいきます。1、2、3、押さえて全部抜いて戻して細編み、そして鎖、はい、糸端をちょっと締めておきます。ピンクピンクブルーの3目一度編みます。持ち上げて、はい、1、2、3、はい、次はここですね、はい、糸端を編みくるむのを忘れないようにします。1、2、3と編んだら、はい、この糸を後ろから前にこのようにしておきます。前にやりましたけれど、針のね前にやりましたけれど、編み地の方はこちらが裏になっています。はい、裏になるようにこのように置きます。はい、次はこの、はい、水、ブルーに変えますので、これでここへ行きます。はい、1、2、はい、3回引き出したら、これねちょっと不安定ですけれど、こうなった状態で、はい、全部抜いて、はい、ここへ戻します。そして細編み、鎖と編んだら、この穴から、はい、糸が出ているようになっていますね。はい、次はブルーで2目一度です。持ち上げてこことここですね、はい、1、2、3、1、2、3、押さえてかけて戻して細編み、鎖、はい、こんな感じ。はい、これで6段目ですね。1、2、3、4、5、6、1、2、3、4、5、6、はい、6段目まで編めました。はい、次は7段目に行きます。はい、編み地を返します。そしてぐっと持ち上げて立ち上がりを入れます。はい、1、2、3、はい、押さえて全部抜いて戻して細編み、鎖、はい、次は3目一度をブルーで編みます。持ち上げてこことこことここまで、はい、3目一度編みます。1、2、3かけて1、2、3かけて1、2、3、押さえて全部抜いてこれ戻して細編み、鎖と編みます。はい、次は、ブルーピンクピンクの3目一度をします。はい、持ち上げてさっきブルーですね、1、2、3と編んだら、ここにピンクが来ていますのでこれを編みます。はい、でこちらの糸はまたこっちで使いますので、そのまま編みくるむようにします。はい、このように沿わせて糸をかけてここへ入れますね。はい、このブルーの糸を編みくるみます。で持ち上げますね。1、2、3、はい、次もピンクです。かけてここへ入れますね。はい、この糸は編みくるみます。はい、1、2、3、はい、押さえて全部抜いてここへ戻して細編み、鎖と編みます。次はピンクで3目一度編みます。持ち上げて1、2、3、ここ1、2、3かけて1、2、3、はい、この時にこの糸ずっと編みくるんでいます。はい、押さえて戻して
細編み鎖を編むんですけれど、次はブルーから始まりますので、はい、ブルーで鎖を編みます。そして糸を締めておきます。はい、次はブルー、ピンク、ピンクの3目一度を編みます。はい、持ち上げて、まずはブルーで1、2、はい、3回引き上げます。次はピンクに変えます。はい、こちらに変えて、このブルーの方は編みくるみますので、ここの目に沿わせるようにします。そして糸をかけてここへ入れて、このブルーを編みくるみながら1、2、はい、3回引き上げます。はい、次もピンクになります。ここへ入れますね。はい、このブルーを引っ掛けた状態にして編みくるんで1、2、3と引き上げます。はい、こう押さえて全部抜いて戻して細編み鎖と編みます。はい、こちら少し引き締めておきます。はい、次はピンクばかりで3目一度編みます。持ち上げてここからですね、1、2、3、糸をかけて、次はここなんですけれど、この糸を編みくるみます。1、2、3かけて、次ここですね、ここもこのブルーを編みくるんで1、2、3、はい、押さえて全部抜いて戻して細編み鎖を編むんですけれど、次はブルーを編みますので、はい、鎖の時に色を変えます。はい、こういう形にします。ブルーで3目一度編むんですけれど、こちらの糸を糸始末をする意味で編みくるんでいきます。はい、糸をかけてここからですね、1、2、3、はい、かけてここへいきます。はい、ピンクを編みくるんでいきます。1、2、3、はい、かけてここですね、ここへやると色がここから出てくるので、もうこれで、はい、編みくるむのをやめます。はい、1、2、3編んだら押さえて、はい、かけて全部抜いてここへ戻します。はい、細編み鎖と編みます。はい、最後は2目一度でおしまいになります。1、2、3かけてここ、1、2、3押さえて全部抜いて戻して細編み鎖と編みます。はい、これで7段目まで編めました。ハートの模様ができたと思います。こんな感じですね。はい、次の段でおしまいになりますね。8段目に行きます。編み地を返して、はい、これはちょっと邪魔なのでカットをしておきます。糸始末分だけ残してカットしておきます。はい、立ち上がりは1です。1、2、3、押さえて全部抜いて戻して細編み鎖。はい、ここから持ち上げる回数を交互に2回持ち上げるのと3回持ち上げるのとしていきます。はい、最初2回からいきますね。持ち上げて、引き出す回数ですね、1、2、今まで3回ずっと引き出してたんですけれど2回にします。はい、次はここへいきますね。ここは3回です。1、2、3、ここも3回です。1、2、3、押さえて全部抜いて戻して細編み鎖。はい、ここの部分ね、これが今引き出したのが2回です。はい、次は3回にします。持ち上げて1、2、3かけて、1、2、3かけて、1、2、3押さえて
抜いて戻して細編み鎖、はい、次は2回にします。持ち上げて1、2と、はい、ここだけね、はい、次は3回引き上げます。1、2、3、次も3回1、2、3、押さえて全部抜いて戻して細編み鎖、はい、次は3回1、2、3、はい、ここは全部3回です。3、1、2、3、押さえて抜いて戻して細編み鎖、はい、次は2回1、2、はい、はい、あ、残り2回は3回引き出しますね。3、1、2、3、押さえて戻して細編み鎖、はい、はい、はい、次は、はい、最後ですね。最後は2目一度です。持ち上げて、はい、ここは3回1、2、3回引き出したらかけてここへ1、2、3、はい、ここは2目一度です。全部抜いて戻して細編み鎖、はい、これで出来上がりになります。はい、こんな感じです。目数の方は、全部8目になりますね。8段編みましたので 1、2、3、4、5、6、7、8、 ここも 1、2、3、4、5、6、7、8、 1、2、3、4、5、6、7、8、 はい、こんな感じになります。はい、そしたら糸始末をします。それぞれ同じ色のところで、はい、糸始末をしますね。ここから出ていたらこの同じ色のところへやってこういう感じで、はい、糸始末をします。こちらの方もこのピンクの方へ戻しておきますね。こっちでやっておきますね。はい、そしてここは、はい、編み終わってるところも、はい、この玉編みの中を、はい、適当にくぐらせて、はい、こちらは編み始めになりますので、ちょっと糸が短いので先に針をくぐらせておいて、そして残り、後で糸を通して出来上がりになります、はい、これを、お好みの枚数を、編んでいきます、いろんなあの組み合わせをねしてもらったらいいと思います、はい、白にピンク、このピンクもちょっと色が違うんですけれど、こういう形とか、これはこっち、ね、はい、あの枠だけね、外側だけを色を変えてみました。こんな感じも面白いと思います。でこちらの方は、もこもこの糸、こういう糸、はい、これはどこで買ったんだったかな、忘れちゃいましたけどね、100円ショップだと思いますね、五祥産業さんの分、はい、この糸をここへ入れてみました、はい、で引き上げる回数はちょっと糸が太いので2回にしました。このこことこことを編むとちょっと長めのハートになります。ここね、はい、この形もちょっと面白いと思いますね。この形、長いハートです。この2本をなくしたら今編んだこちらになります。はい、これも面白いと思いますので、いろいろ混ぜてもらったらいいかなと思います。はい、そしたらこうねつないでいきます。はい、最初はここから始まってずっと細編みを編んでいきます。細編みを編むのは、この
玉編みの部分に1目とこの細編みの部分に2目細編みを編むという編み方でずっと編んでいきます。で、角のところは4目細編みを編んで、はい、折り返していきますね。モチーフとモチーフの間はここに鎖を編みたいんですけれど、今回ちょっと5目ぐらいで編んでみようかなと思います。はい、でここ5目編んだらこちら次のモチーフとつないで細編みを編んでぐるっとここまでいきますね。で5目編んで、はい、周りを編んでまた5目編んでっていう風に編んで、はい、ここまで来たら上部分がまだ編めていないので上の部分を細編みでずっと編んでいきます。でこの鎖のところに来たら、細編みを編むかちょっと引き抜きを編むかまだちょっとやれてないんですけれど、ここね、はい、編みながら考えていきたいと思います。で細編みを編んで鎖部分を編んで、はい、ずっとまたこっちへ戻ってきて最後鎖編みを、お適当な長さ編んで、結びつける部分を作りますね。でこちら側の結びつける部分ができていないのでここから糸をつけて、はい、こちら側と同じくらいの長さ鎖編みで編んでいくっていう形で、はい、つないでいきたいと思います。つなぐ糸はもうお好みなので、今回はこれはねナイフメーラっていう、はい、いろんな色が混じってる糸なんですけれどこれを使って編んでいきたいと思います。で順番はもうお好きなようにしてください。で今回はこれだけちょっと色が違うので可愛いかどうかはね、まあ、分かんないんですけれど、はい、この順番でねいきます。これがあってこれがあってこれがあってこれとして、編んでいきますのでここの、はい、ハートがこうなってる状態ね、それのここからスタートしていきます。ここに細編みがありますのでここに針を入れて、はい、糸を取ってきてここへ引っ掛けて鎖編みを1目編みますね、はい、ここは細編みを2目です、はい、そしてここの玉編みの部分のここに鎖目がこう大きな鎖目ができてるんですね。ここに針を入れてこれ糸端は編みくるんで、はい、細編みを1回編みます、はい、そしてこの穴の部分ですね、ここには細編みがありますのでここへ細編みを、はい、2回編みます。2目ね、2目編んで、はい、そして玉編みの部分はこの、はい、大きな鎖目をこうして すくってそして細編みを編みます。ここは1回です、はい、そしてこの穴の部分は2回1、2と細編みを編みます、はい、こんな感じで、回ろうと思います、はいはい、これでここの角のところまで行きます、はい、端の角のところに来ました。ここから始まってここね、曲がり角になりますのでこの細編みの部分に、細編みを4回入れます。1、2、3、4、はい、4回編んだらこちら側を編んでいきますので今と同じことをしていきます、はい、この玉編みの部分にはこのようにすくって細編みを1回編んだらこの穴の部分は細編みを2回、はい、1回ここは2回、はい、こうねこうつながりますのでここまでね編んでいきます、はい、そしたらここからこう編んできました。最後のところですね。最後はこの端の角の目ですね、ここに細編みを2回編んだら鎖を1、2、3、4、5、次のモチーフのここから始まりますね。ここへ針を入れて引き出して細編みをここは2回、はい、で玉編み部分は1回、そして穴の部分は2回、
というふうにまたやっていきます。こうなってます、はい、ここからスタートしてこう V の字に編んできました。そして鎖を5編んでまた次のモチーフのこの底部分を V に編んで、そしてまた5編んでこの V に編んでっていう風に、はい、細編みをね編んでいきます。はい、そうしましたらこうつないできました。こういう感じでね、はい、でここからこう折り返して上部分をつなぎていくんですけれど、私はこう先下部分をジグザグにつないだんですけれど、最初にこっちからかな、この上部分を先に一直線につないで、それからこうつないだ方が、上下が分からなくならなくていいかなと、はい、編みながら、はい、気がつきました。やってるこうね、図面で描いてる時はこういう風にしたらいいかなと思ってたんですけれど、まず上だけを先ずっとつないで、はい、そしてここから折り返してジグザグとつないでいって、そして糸端分結びつける糸を鎖編みで編んで、そしてこっち側に改めて結びつける糸を編むっていう方が、はい、だんだんね上下とか裏表がね分からなくなってきましたので、その方が良かったかなと思います。下部分をね今編んで、ここから上部分を編んでいきます。はい、今ここ細編みを2編みましたので、残りの2を編んで角の部分になりますので4目編んだことになりますね。そしてこちらの方へ行きます。はい、玉編み部分には細編みを1、そしてこの穴部分には細編みを2っていう風に今までと同じように編んでいきます。はい、ちょっとここまでね編んでいきます。はい、そしたらここをずっと編んできて、この接続部分になりますね。はい、この角の部分には細編みを2編んで、そしてこの鎖部分には細編みで編んでいきます。もうお好みで、引き抜き編みにされてもいいと思いますし、はい、そこら辺はね自由にしてください。ここまで来たら、はい、ここの角に2目入れますね。細編み2目編んで、そして続きを編んでいく。はい、でこんな感じで、はい、つながっていきます。ずっと編んできて、この角の部分に、細編みを2編んだら、この鎖部分はずっと細編みで5目編んで、この、はい、角の部分に、細編みを2編んでっていう風にして、はい、つなげていったらいいと思います。でここまで来たら、鎖編みで、はい、引っ掛ける、糸端部分をね編んでいきます。はい、そしたらずっとね上部分を編んできました。はい、最後のところですね。はい、玉編み部分には、細編みを1目編んで、最初のところですね、ここは1、2と編んで、最初の細編みの頭ここに引き抜き編みをして、そして、鎖を、まあ、お好きなだけ編んでいったらいいと思います。適当に25ぐらいでもいいかもしれないですね。はい、もうこれでやめておきます。こんな感じね。で反対側ですね、反対側はこうなって、ここの部分から糸をつけて、ここに糸を入れ、つけて、そして糸を引っ掛けて、でずっと今の、今とね同じように長さを出していったらいいと思います。はい、そしたら25センチぐらいね、こちらの方も編んできて、糸端をカットしてこんな感じになります。はい、あ
とこの辺ね出てる糸は始末して、はい、こういう風にしていったらいいと思います。はい、この縁編みをしたあの糸が段染めっていうか、あのいろんな色糸がねこういろんな色がこう混じってきていますので、はい、ちょっと面白いかなと思います。はい、まあ、ブルー系の糸ですね、こんな感じの、はい、コットンなんですけれど、あのいろんな色が混じった糸です。はい、内藤昌司さんのナイフメーラっていう糸です。可愛いですよね。はい、まあ、あのお好みの、ね、糸で、まあ、縁取りを、ね、されたらいいと思います。100円ショップのソックヤンなんかでも面白いと思いますですけどね。はい、あとね優しい色で編んだのにここだけちょっとびっくりしますけど、まあこれはこれでよしとしましょう。はい、こんな感じで編んでいってください。はい、今回はバレンタインデーに向けてということでリーフ編みでハート模様を編んでみました。で、この長いハートをね最初思いついたんですけれど、インスタグラムでここない方がいいんじゃないですかっていう、ご意見をいただいたので、はい、これなしでこちらのハートを編んでみました。でこちらは、縁だけです。これのねこれのこの周りだけを色を変えて編んだらこんな感じになります。よかったら試してみてください。はい、ありがとうございました。